볼게요. 뒤에 여성 시군들께도 참석 부탁드리겠습니다. 영상님과 학생은 행복한 오랜만에 경험할 거야. 감사합니다. ありがとうございます。それではまずご挨拶をお願いします。인사 부탁드리겠습니다. はい、せーの。4NSCこんにちは NCT 드림です。よろしくお願いします。お願いします。それではお一人ずつ自己紹介をお願いします。네、개인 인사 부탁드리겠습니다. はい、皆さんこんにちは。NCT 드림のワークです。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。僕はロンジンです。こんにちは、僕はチェンドでよろしくお願いします。はい、僕たちのお姫様とおじさま、ようこそ。僕はジェミンです。はい、こんにちは。僕はチソンです。こんにちは、僕はチョロです。こんにちは。僕はエシャンです。はい、ありがとうございます。ということで皆様、昨年はですね、東京ドームでワールドツアーザドリームショー3のステージに立たれたんですけれども、約1年ぶりに東京ドームへ戻ってきたご感想を伺えますでしょうか。작년에 도쿄 돔에서 드림쇼 3가 있었는데요. 이제 약 1년 만에 돔에 돌아오신 소감을 부탁드리겠습니다. 혜찬 씨? 아, 네, 저희가 또 1년 만에 이렇게 도쿄돔에 돌아왔는데 그때는 정말 저희 NCT 드림만 무대를 섰었는데 이번에 또 다른 멋있는 선후배 분들과 같이 무대를 설 수 있어서 너무너무 영광이고요. 그만큼 더 배가 되는 즐거움 보여드리도록 하겠습니다. 화이팅! はい、去年はですね NCT ドリームとしてステージに立たせていただいたんですけれども、今日はですねかっこいい先輩後輩たちと一緒にこのステージに立たせていただきますので、 NCT ドリームとして素敵な姿をお見せできるように一生懸命頑張っていきたいというふうに思いますということで、すごい、ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいです。はい、そして皆様ですね、7人で立つ東京ドームのステージっていうのはね、やっぱり特別なんじゃないかなというふうに思いますが、いかがでしょうか。7명에서 도쿄돔에 그 무대를 쓰시는 건 역시 특별한 일이신가요? 철러상. 항상 너무 특별한 일이라고 생각하고, 그리고 저희 드림쇼 3 도쿄돔 왔을 때 제가 기억하기로는 런쥔 상과 같이 못 와서 너무 아쉬웠는데, 오늘 7드림으로 드디어 도쿄돔에서 무대를 보여줄 수 있어서 너무 기대가 되고, 너무 여러분들도 기대해 주셨으면 좋겠습니다. はい、ですね、いつでもどんなステージでも立つ時は特別だなというふうに思っているんですけれども、僕の記憶ではですね、去年のドリームショー3の時はロンジンさんと一緒にね、ステージに立つことができなかったので、今日はロンジンさんも一緒にステージに立つことができるということなので、とてもね楽しみに、していますということでございます。ありがとうございます。そしてですね、今日はマークさんソロ歌手マークとしてもステージに上がるということなんですけれども、いかがでしょうか。네, 오늘 솔로 가수 마크로서도 이제 무대에 올라서실 텐데 이제 어떠신지 소감 부탁드리겠습니다. 네, 아직 솔로 가수 데뷔한 지 일주일도 안 지난 사람으로서 오늘 정말 집중 빡해서 긴장되지만 열심히 해보겠습니다. はい、僕はですねまだちょっとソロ歌手としてデビューして1週間も経ってないので、やっぱ人としてねとってもちょっと緊張しているんですけれども、一生懸命頑張っていきたいというふうに思いますということで、ございます。ありがとうございます。さあ、それではですね最後に本日のステージの見どころと、意気込みをお伺いできますでしょうか。그러면 마지막으로 오늘 그 무대의 주목 포인트 그리고 각오를 부탁드리겠습니다. 제노상. 네, 오늘 굉장히 또 오랜만에 칠드림으로 무대를 하는 거라서 그 칠드림만의 그런 합을 많이 이쁘게 봐주셨으면 좋겠고요. 또 일본어 곡도 많이 준비했으니까요. 신나게 즐겨주시면 감사하겠습니다. 今日はですね、7ドリームとしては本当に久しぶりにステージに立たせていただくのでとても楽しみですし、今日はですね日本語楽曲もたくさん準備しているので、そちらも期待していただければなというふうに思いますということでございます。ありがとうございます。それではですね最後にご挨拶をお願いします。인사 부탁드리겠습니다. 지금까지 NCT 드림이었습니다. 세노 저번인 NCT ありがとうございます。ありがとうございます。NCT ドリームの皆さんでした。
はい、NCT ドリームの皆さんが意気込みを語って